日は両腕日本語の会話について話をさせていただきたいと思います。こちらは日本語マックスで、私の名前はラビです。よろしくお願いします。皆さんは普段は日本語の会話についてどう考えていますか？単語を最後まで覚えなければならないんです。文法表現を最後まで覚えなければならないんです。 N2N3 の言葉とか表現などを覚えないまでは会話ができないんです。日本人と会わないと会話ができないんです。文章を全部最後まで勉強しないと会話ができないんです。そういう方々のためには、そういう人々のためには、そう思っていらっしゃる学生さんのためには、このビデオを作りました。このビデオを最後まで見てください。私はなるべくできるだけ簡単な日本語を使うようにしてます。だから N4、N5 以下はあんまりわからないと思いますけれども、 N4、N3、N2ぐらい勉強していらっしゃる方々は、このビデオの全部の日本語がわかると思いますけれども、よろしくお願いします。では始めましょう。会話を上手に話せるためには何が必要ですか？何をしなければならないんですか？何をしなくてはいけないんですか？それは長い話になりますけれども、私はなるべくその10分ぐらいのビデオに入れ込むように頑張ります。皆さん最後までこのビデオを見てください。このビデオの中では今日は3つのところをご紹介させていただきます。その3つのところを乗り越えれば、その3つのところだけを練習すれば、すごい上手に、上手というか、自分が分かっている日本語だけで、会話が、簡単な会話ができるようになります。まずは、最初の一番大事なポイントです。それは、聞いて分かるです。聞いて分かるということです。聞いて分かる。皆さん、一番、例えば、自分のレベルはあまり高くないんですけれども、これぐらいの日本語がわかります。そのビデオを見てください。例えば自分のこの今のビデオを最後まで見ていても大丈夫ですし、YouTube などで簡単な日本語が流れているビデオなどを見て、それを聞いて分かっていてください。わからなければ、途中でストップしたりとか、途中でやめたりとかしないでください。皆さんは一番大事なところは、その流れてる日本語、普段の日本語を聞いて、それを繰り返して話していただくと、だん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 、自分が表現したい、自分の中の内容を簡単な日本語で伝えたいということに上手になります。はい、それは一番大事なところで、聞いてわかるということです。その次は2番目のポイントです。それは自分で簡単な日本語だけの文章を作ってみてください。普段は皆さんは、例えば N2 とか N3 を勉強している学生さんは、すごい難しい文章を見て、それを自分の会話に入れて会話をスタートしたいです。それはダメです。なぜかというと、自分の難しい、自分がわからない日本語を使って難しい文章から会話を始めると、会話が進まないんです。会話が成り立たないんです。相手がそのレベルだと考えてしまうんです。高いレベルだと考えてしまうんです。だからその高いレベルの日本語を使ってしまって、で、もともと自分がせっかく高い、その上級な文章から始まっても、その会話がその次進まないんです。だから、ここでのおすすめは、一番簡単な文章から始めてください。そのビデオの最後には、いくつかの、例を出して、私は、簡単な文章はどのように作ることができるかというと、その例を出しますので、それを見てください。そして、3番目のところはとてもとても大事なところです。それは相づちです。相づちというと、会話が流れてるところ、
例えば相手が自分についていろいろなところを話してます。その相手の話を聞いてる時は答えを出さないといけないんです。例えばはい、いいえ、なるほど、そうですね、その通りですね、あんまりわからないんですね、それ違うんじゃないんですか、というような相槌を出さないといけないんです。相槌のためには、皆さんはわからないままはいと言ってしまう、それもダメです。話が最後までわからないままはいと言ってしまうのであれば、相手が全部の話が分かっていて、それを賛成しているというような意味になります。だから皆さんはその3つ目のポイント、相槌を一番重要、一番必要というところというように考えてください。相槌の例としては例えばですね、日本の、食べ物について教えてください、日本のビルについて教えてください、日本について教えてください、あるいはもっともっとその簡単な文章も作ることができます。例えば、お住まいはどちらになりますか、お住まいはどちらですか、日本のどこから来られていますか、というような簡単な文章から始めて、そしてその答えに相槌を出すようにしてください。それだけが会話の一番基本的なポイントです。それは会話の一番重要なポイントです。それ以外の教えないといけないところがたくさんありますけれども、私はこのビデオはすごい長いビデオになっちゃうんですから、それをまとめるようにします。例えば一番大事なのは慌てない、焦らないというのは、慌てると焦るというのはパニックしてしまう、緊張してしまうというところを考えてください。そして、もう一度まとめるんですけれども、簡単な文章を使ってみてください。そして、最後に相槌をちゃんと出せるようにしてください。皆さんこのように日本語マックスのビデオをずっとずっと最後まで見てください。これからはインタビューのテクニック、インタビューの中では、例えば日系企業にインタビューのために行くと、どのようなことが聞かれるんですか、どのような答えができるんですか、というように、いろんなその部分的にはビデオを作りますので、よろしくお願いします。例えばですね、自己紹介、志望動機、自己 PR、 自己紹介はみんなわかると思いますけれども、自己 PR は自分の強み、自分が難しいところ、難しい仕事の中ではどのようにうまく乗り越えられるというような部分です。そして志望動機というのは、どうしてこの会社に入りたいのですか、この会社に入ってどのような仕事を したいのですか、どのように難しいレベルを乗り越えて自分を成功に導くんですか、そういうようなところが志望動機になります。それ以外でも、例えば自分の将来の夢について教えていただきたいんです、というようなところをカバーします。だからこのように日本語マックスのビデオをずっとずっと見てください。我々のビデオをサブスクライブしてください。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。